腰止まってるからチーピンするねんって言ってるやつバカやない。腰回すから余計チーピンするに決まってる。だってほら、腰回したら今度して振り遅れるやろ。じゃあどうするかとかで手首こねてね、間に合わすしかない。そしたらフリップするに決まったら。で、スイングもめっちゃ汚い。お前らみたいな汚いスイングなんで、野球で例えたらお前ら種だよね、種だ。これぐらい癖強いスイングしてんね。ブー。こんなスイングして手首こねこねしてるからモテるわけないから、一人でこうやって手首ねこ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 ねってこねやってるやろ。だから余計こねんねん。だから何やるかっていうと、簡単。ここからトップで一回やってもらえる。で、トップで右肩を支点にして、そのままリリースする。で、リリースしてから手首を返す。いく？リリースしてから手首を返す。これだけめっちゃ簡単やろ。まあ、お前らにできるかどうかわからんけどね、やってみてー。